Shanshan made public debut today at a zoo in Tokyo. Do you have any comment? 昨日の中国外務省の定例会見で日本の記者から出たパンダのシャンシャンについての質問。これに対し華春瑩報道官は、我们希望呢日方呢能够与中方相向而行，按照中日之间的4点原则共识和4个联合的文件来妥善处理好有关的问题。あまりにも的外れな答えに微妙な空気に包まれる会見場。与日大熊猫相像的问题。哦，那个相像，我以为你说是。不好意思，不好意思。実はパンダのシャンシャンと外務省の杉山事務次官の中国語読みの。不好意思，不好意思。